だこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう、美しくもがくよ互いの砂時計、眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。ついに時は来た、昨日までは序章の序章で飛ばし読みでいいから、こっからが僕だよ。経験と知識とカビの生えかかった勇気を持って、未だかつてないスピードで君の元へダイブを。遥か彼方へ問い合って、千年周期を一日で生きしよう。世界を憎んだ万華鏡の中で、八月のある朝、君は僕の前で歯に噛んでは澄ましてミスター、この世界の教科書のような笑顔で、嘘みたいな日々を規格外の意味を、悲劇だっていいから望んだよ。そしたらドアの外に君が全部抱えて立ってたよ。運命だとか未来とかって言葉がどれだけ手を伸ばそう、僕ら遊ぼうか。愛し方さえも君の匂いがした、歩き方さえもその笑い声がした、いつか消えてなくなる君のすべてを、この目に焼き付けておくことはもう権利なんかじゃない、義務だと思うんだ。